はい、すいません。例のごとくカメラのストレージがあふれかえって動画が途中で切れてしまいました。アイリスの方の選ばれた方のお二人の関係性を良くするためのアドバイス。もう一度軽く見ていきます。あなたは言葉で白黒をはっきりさせずに、今のはっきりしない状況を楽しんでくださいと。で、このカードなんですけどね、自分では動かないでいいけども、周りの協力で外堀から固めていくのいいかもしれないですね。で、気づいたら2人、そういえば一緒にいたねっていうふうに、自然の流れでお二人が自然といられるような環境を整えるために、成功してきた人、まあ百戦錬磨、いろいろ手に入れてきた人が周りにいれば、その人に相談して協力してもらうのもありだと思います。お相手さんに関しては、運命を感じていらっしゃるのはもう2回目ですからね、運命の輪が出るのは。間違いないんですが、そのことをあまり気負わずに、焦らないことですね。あまりその運命的なことを気負わない方が、お二人はうまくいくというふうにアドバイスが出ましたので、あなたができることは、白黒はっきりさせずに、気づいたら2人一緒にいたねっていう環境を整えるようにしてください。そのためには周りの環境、周りの協力者がいるとなおいいですね。まあ何にせよ、運命のサポート入ってますから大丈夫かとは思いますが、では最後にお二人の行く末を、これからを見ていきましょう。もしこれからでままならない結果だとしたら、先ほどのアドバイスを実行に、参考に行動してみるといいかもしれないですね。はい、1、2、3、4、5、6。はい、この声によってあなたが得られるもの、お二人で得るもの、お相手さんが得るもの、見ていきます。さあ、運命の輪はどのように回るのでしょうか。はい、まずあなたから。このままならない状況を楽しんでいる姿が見えますね。ああ、そうですか。欲しいものはすべて手に入るそうです。おめでとうございます。いいですね。で、お二人は？お、太陽の逆か。何か起こるかもしれないですね。アクシデント的な。おお、ソードの銃。
何か運命的なことが起こってお二人の間に大変革が来そうですね。はあ、お相手さんは？あ、女教皇の逆。お相手さんはちょっと判断力鈍っちゃいそうですね。で、ワンドのクイーン。理性が吹っ飛んじゃって、情熱に差を差して、待ってらっしゃいますね。何かが起こって理性、お相手さんの理性が狂っちゃいますね。何か起こりそうです。はあ。で、あなたとお相手さんは、そうですね。あなたダイアルカナですからね。まあ、あなたが動くというより、あなたの方は動かずにその場で楽しむカードが出てるので、どちらかというと、お二人の間に何か大事件が起こって、お相手さんの理性が崩壊して、お相手さんはが方があなたの方に、来るかもしれないですね。ちょっと組み合わせを変えてお二人の願望を出してみます。何か大事件、大変化がありそうですね。例えば移動とか、そういうことかもしれないし、そうか、情熱があっても動く気がない。これお相手さんかな。動けない。これお二人かな。何かが終わりを迎えて、そのことにいい知恵は働かない。何か起こりますね。で、これあなたかな。すっごいね、強烈。あなたの願いは強力に全て叶います。そのための大変革で、その場合にはまず理性は役立たないと考えてください。ちょっとはソードの銃だけ、何が起こるかだけちょっと見ておきますね。ソードでしょ。ソードソードで起こることといえば、どっち関係かな。石。ソードで起こる大事件って何ですか。お二人に関係のある大事件だからね。まあだから、
動きを表すカードでしたら、本当に引っ越しとか移動、職場の移動とかになりますし、なんでしょうね。はい。太陽太陽。あ、いいこと。なんか悪いことばっかり想像してたけど、あなたの願いが叶う、ダブル太陽ですからね。めちゃくちゃサポート入ってますよ。このオーケストラ、神々のオーケストラのサポート。強烈に入ってます。だから、お互い動けないから、どうしても神様、運命の介入が入らざるを得ないんですよね。いいことっていうのは分かったので、もう少し、コミュニティに関する大変なことが起こる。人の大勢集まる場所。お二人でどこかに、どこかで集まるチャンスが来ますね。ほう。それはいつ頃ですか？数字で教えてください。この8っていうのもね、キーかな。いいね。チャンスが来るんだって、すごい。よかったね。外で会うようないいことが起こりますと。1,2,3,4,5,6 番。意味がわからない作業的な何か、何かを、じゃあ、数字で見てた。41。ちょっと先だな。41日後 ?8 月の今日が4月11日だから、20日、8月20日、お盆明けあたり、何かイベントあるかもしれないです。楽しみですね。一つはっきり言えることが、あなたはダブル太陽でエンプレスなので全て 1.5 倍増し以上で、いや3倍増しですね。3倍増しであなたの願望叶いますので、すっごい受け取るの楽しみにしてくださいっていう風にカード出ました。で、ソードの10に関しては大変な出来事ではなくて、非常に喜ばしいイベントが起こりますので、楽しみにしていてください。で、お相手様は、それで、メロメロに、判断、理性が狂っちゃうぐらいメロメロになりますので、楽しみにしておいてください。はい。では、神々の十人力のサポート、入っている、アイリスさん。やっぱり間違いなかった。やっぱり虹って奇跡起こす力があるんですね。改めてはっきり分かりました。はい、おめでとうございます。以上です。はい、では続きまして、ヒアシンスを選ばれた方のリーディング見ていきましょう。ヒアシンスのテーマは、
遊び心なのでお気軽に見ていただけるといいかと思います。はい、では何よりも大事な現在の状況、もう現在の状況だけ見れば後の占いなんて本当にお遊び程度、参考程度にしていただけたらいいかと思います。何よりも今の現在の状況が大事ですので、はい、その大事な大事な現状見ていきましょう。うん、はあ、内なる自分の答えを見つけ出してください。うん、典型受けてますね。天からのひらめき、自分の中に答えを見出してください。楽しみを持って。あ、自分の中の楽しみの答えを見つけ出してください。求めてください。自分の中の楽しみの答えを見つけてください。すごい、やっぱりテーマシンクロしますね、このプレイフルネスとプレジャー。うん、さあ、あなたにとっての楽しみとは何でしょうか。ハーブクラフターズはケルトで見ようかな。ケルトがいいかな。どうしてもね、カードの性質っていうのがあってですね、ケルトでお相手さんのお気持ちの方を見ていきます。ケルトがいいかな。ケルトでいいよね。ケルトで見ていきます。はい、ではお相手様があなたに対する遊び心の気持ち見ていきましょう。まあ、お気持ち見ていきます。はい、現在の状況、あ、スターですね、逆ですけど、うん、あなたが手に届かない存在、遠く感じていらっしゃいますね、あなたのことを。ちょっと疎遠になってますか。それを妨害するもの見ていきましょう。あ、やっぱり距離的に、物理的にお会いできてないんじゃないでしょうか。うん、そんな風にカードが出ていますね。お相手さんとしては連絡取りたいんじゃないかな。おお、顕在意識にデビルの逆が出たよ。会いたくてたまらないそうです。もうなんなら顔見に行こうかなっていうぐらい、顔だけでも見に行こうかなっていうぐらい。へえ、すごーい。顔だけでも見せてくれたらいいのにって思ってるかもしれないけど、潜在意識はどうでしょう。
あなたに、あなたの気持ちに目覚めている。すごいね。全部ダイヤルかな。全部ダイヤルかな。あなたに決めていらっしゃいます。潜在意識でも。ただなかなか会えなくて、ちょっと気が変になってますね。いいですね。もうこのカード大好きなんですよ。もう理性狂っちゃいそうなぐらい美味しそうでしょ。こんなね、フライパンで焼きたてのパイ見せられてね、食べない人いるんですか？ねえ、焼きたてですよ。今まさに目の前に焼きたてのパイですよ。そんなもの拒む人いないですよね。ねえ、はい。では過去から持ってきた方がいいもの。ワンドのに目標設定ですね。だから、いつ会えるかとか、漠然とするより、約束したらいいのにって出てますね。期日決めて、たとえお忙しくても、先の予定なら都合のつく日がいつかあるはずですし、霧のいいところで、先の予定を約束するといいですね。お気持ちは一致されてるので、別に約束できなくてもいいんですよ。声かけるだけでも。なんか、相談事とか頼み事持ちかけるだけでも変化ある。ああ、会いたいんだなって分かりますよね、向こうは。なんかそういう計画を、未来に対する計画を立てるといいですね。で、近い未来。カップの8の逆。会いたい時に会えないと、そうしてだんだん気持ちが離れていく、冷めてしまう。この熱い紅茶のティーポットが冷める前に、パイと一緒に食べたいですね。いくら気持ちが募っても会えない日が続くと、その思いがどんどん冷めていってしまいますよね。大丈夫ですか？少し声をかけるだけでも違うと思いますよ。全然会えてないのとは。はい、そんなあなたに対するアドバイス。は、ソードの S。強い意志を見せた方がいい。やっぱり。会いたくないから会えてないんじゃないんだよっていうことを伝えた方がいい。連絡もないし、もう冷めたのかなって思われてるので、いや、そうじゃないよって。会いたい気持ちはあるんだよっていう意思を伝えた方がいいって出ましたね。そりゃそうですよね。で、周囲は、ソードの8。まあ、忙しさが邪魔してるのは、間違いなさそうです。忙しい。まあ、会えない
時間に愛情が育つとも言いますからね。忙しい時は時間だけが過ぎていきますよね。ただ現状お相手様があなたのことをすごく遠く感じていらっしゃるので、短い一言何でもいいんですよ。メールでも書き置きでも。お忙しいけどどうされてますかぐらいね、連絡取ったらいいと思いますね。はい、あなたの願望。ソードのクイーン。ほう。ソードのクイーン。そうか、意外と、あなたじゃない？お相手さんの願望だ。あ、そう。意外と一人の時間を楽しんでおられるそうです。うん。あなたのことちょっと忘れかけたりしてないですか？ああ。ちょっと理性が狂っちゃってるところはあるけど、このお相手さんの元の気質としては、結構自分一人の時間が好きとでいうふうに出てますね。あなたとだから理性狂っちゃってますけど、本来のこの方は割と一人で、いることが基本的にお好きな方のようです。はあ、なるほどね。で、最終結果。おっと。眠れないカードちゃん。眠れないカードちゃん出たよ。気持ちはわかるよ。理性狂っちゃってるからね。理性狂っちゃってるから眠れなくなるんだって、お相手さん。そんなに思ってるなら来ればいいのに。この人受け身ですね。あなたのことを距離的にすごく遠く感じているし、このままだと思いが冷めちゃうんじゃないかと心配してる。ほっといたら。でも、心配してるのに、動かないでしょう。もともとお一人が好きな方ではあるんですけどね。夜眠れないぐらい悩んでもなお行動しないんですよ、この人は。まあ思い的には思われてますけど、実際の行動には伴ってないですね。なので、やはりあなた、もう自分にとっての最大の楽しみが、もしお相手さんであるのならば、自分から動いた方がいいかもしれない。この人は待ってるだけでは来ない人かもしれない。ちょっとあなたから動いた場合、お二人に
そうね、どうしようかな。V 字スプレッドにしようか。あなたから行動すべきか、お相手さんから行動すべきか見ますね。お相手さんは多分動かないですよ。もう思い悩んで、夜寝れなくなってもなおあなたにアクションする気がないんですから。お相手さんからの行動は望めないとして、あなたの方から動くべきか見ますね。どう見たらいい？お二人の状況を見ますね。ああ、お二人とも動きにくいんですね。動けないのか、二人とも。その中で、じゃあこっちがお相手さん、こっちがあなた。いや、こっちがあなた、こっちがお相手さん。お相手さんこっちにしますね。お相手さんが動くべきか。そう、どうじゃないの。ワンドの語。なんかすごい葛藤入ってきますね。あなたには他にライバルがいると思ってるのかな。あなたから動くべきですか。カップの6。ああ、純粋な気持ちであれば、あなたの方から動いてください。最終的に。ワンドの8。あ、急展開。ワンドで言ってくるな。お相手さんからの急な動きあるかもしれないです。あなたの方からの最終結果。あなたも結構あれですね。ペンタクルのナイトの逆だから。あなたの純真な働きかけでお相手さんの行動を促すのが一番いいですね。あなたも最終的にはちょっと動けない。